はい、こんにちはくんです。ということで今回は野茶茶くんっていう無職と良平くんっていう無職がいるんですね。でその無職バトルをさせようと思って野茶茶くんがドッキリを良平くんに仕掛けます。わー、野茶茶くんの僕が内容なんですけど、野茶茶くんが働いてる、もう実は本当は無職とか嘘で大企業で働いてますっていう風に言ってくれっていう風に、あの企業の内容についての野茶茶が考えます。で、のじゃじゃが大企業に働いてるって言い出して、りょうへいくんは果たして何分で焦っているし、自分も働かないとって言い出すかを検証していきます。まあ、よっぽどね、りょうへいくんがクズだったら、自分で働くと言い出さないかもしれないですね。はい、じゃあそれではやっていきましょう。はい、ということで今回は中卒と、俺と、あと、よくわかんない人と、無職とやっていきます。あれなんか失礼。あれよくわかんない人。よくわかんない。おかしいな。両兵ってどうするつもりなのこれから。わかんないです。何するんでしょうね俺。いや、マイクラでも。マイクラでもわかんないです。何するんでしょうね。マイクラでもさ、両兵って昔からいるじゃん。と、なんかそうですね。こう、まだメタ来てないじゃん、両兵メタとか。来てないっすね。いや、いつ両兵メタ来るかなみたいな。まああと2年くらいしたら来るんじゃないですか。あと2年待つの。すごい、結構のんびりな感じだね。のんびりですよ。そんなもう焦ってもしょうがないんで。あ、焦って失敗してバーンされたもの元も子もないんで。あ、まあ確かに確かに。まあ確かに。で、クズさんいつサバイバルやるんですか。ちょっと僕サバイバルやりたいんですけど。サバイバル楽しんでるのタヌキと良平となんかもう数人ぐらいだけじゃね説あるんだけど。なんか10人もいない説ない。なんかサバイバル本当に従ってる人。まあそうですね。それはちょっともう認めざるを得ないですね。紫は待った。いけなくはないよ。オッケー、そうですね。アーマー強いっすね。アーマー強いし、いかね。一つの家しか遊ばれてないから、行きますか。しかもチャーラしか持ってないの、これ。行きます。白アーマー、白アーマー。いけるいける。よいよい。反対から行きます。一人落とした。奥多摩回ってる。はい、そう。野茶茶は最近どうなの。最近ってなんですか。いや、最近はここ最近の出来事みたいな。ここ最近の出来事。うん、いや特にないっす、ね。お前なんかないのかよ。いや、だから無職だから何もないっすよ特にね。え、無職なの。無職はまだ。いや、無職でしょ。どうして言えばいいんだろう。その無職じゃないっすよね。仕事してんの。仕事決まっ、言っていいのかな。まあ最悪カットするよ。そのいやだって中卒ニートじゃないですか俺は。うん、働いてるって言っていいんですかね。働いてんの本当は。働いてんだ。働いてますね。いや驚き。何してんの。なんか親の仕事の手伝いみたいな感じなんですけど。ああ、自動車関係でへえやってるんですよ。まあまあ実際まあみんな仕事してたりするからな、なんだかんだで。はい、いいな。だから何よ、何よ、へボソッとなんか今言わなかった。いや、仕事終わっていいなって。もうそれあるっていうか、まあ頑張った結果みたいなもんじゃないそれは。いや、まあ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 僕は頑張れないんで、仕事はいいくさ。さすがに働かないとさ。いるよいるよ、ここファイトしてる。なんかなんか元気が入れた。だいぶ欠けてる。1欠けてる、少なくとも。オッケー、そうです。1人やったん。オクターン割れてます。了解。なる、大丈夫。1回行かします。どこから、どこからか。多分1回かな。多分レースが2回回ってたんで。いや、違う、1回に降りてる、1回に降りた。そうっすね。その外いる、そう。やったっす。多分、あれまだ別バイます、別バイます。マジか。さらに別バイます。引いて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 、これで OK です、OK です。そっかな。いや、おる。交換されとる、交換されとる、めっちゃ。いやー、来ますね。オクターン割ってますけど、他2人は何もやってません。ごめん。いや、マジ。まあ、のじゃじゃも本当は仕事してるってことだな。はい。仕事の悩みとかあるの？仕事の悩み。うん。臭いっすね。臭い？何してんの？
工場的なってことは 油とか。ああ、実際あれだからね、小太郎とかもバイトしてるらしいからね。小太郎は何やかんやバイトしそうじゃないですか、うん、ニート無職系の人も西戸くんも働いてるし本当は。あ、じゃあ俺か、俺は無職か本当に。え、良平はネタじゃないの？ネタじゃないですよ、やめましたよ。やめましたよ、やめましたよ、普通にやめましたよ。そうなんだ。仕事に関してガチ嘘ついたことないですよ。こいつなんか自分が働くってワード出てこないんだけど、こいつ大丈夫か、自分が仕事しようみたいな展開になってない、こいつ。ちょっとやめましたけどね、みたいな。もっと焦らせないとダメだな。誰が仕事してたら焦るかな。一番むしゃしゃが仕事してて焦んねてやばいよな。本当にやめてんのか、てか仕事してないのか。マジでガチの無職ってあんまりないんじゃないかな実際。ネタとかだったらあるけど、うん、裏で参加者と喋ってて、まあそうね、働いてる人いるから。コノも仕事してるらしいよ。そうっすね、コノですら。良平は？いや、無職ですよ。なんすか、別に無職は悪いってことはないと思いますよ。あ、無職は悪い。別にまあ悪いとは誰も別に言ってないけど、実際悪くはないよ。だから僕はまあ誇りには思ってないですけど、別に恥とも思ってないんで。あー、のじゃじゃも働いてんのに。働くのは当たり前じゃないですか、逆に。え、だから働いたのやってねえじゃん、お前。だって仕事してないんでしょ、でも。当たり前俺はしてないです、俺はしてないです。当たり前を当たり前にやってないんでしょ、でも。いや、別に当たり前のことをやるっていうのは別にまあ僕はしてることもない気がする、僕はね。僕はそう思うんです。え、どういうこと。仕事をしてるのは当たり前で褒められることではないけど、そうです。無職は別に普通だわみたいなこと。別に無職は普通だと思います、僕は。何の話してんの？何の話してんの？なんか仕事するのに普通だよ。うん、マジで多分やばいと思う、その年齢で仕事なんかせずに無職でゲームって。まあ、人をそれぞれ生き方ってのあるんで。微妙に焦ってる。微妙に焦ってなんかブツブツ言い出した。赤裸一人月10万国のお金から消えた。なんか国とか言ってんぞこいつ。問題はないんだ。やばい。やばいやばいやば。戻るわ。戻るで回復するわ。家の中。めるわ。はい。待って待って待って。上も入るんだ。あ？上割った、上割った、ごめんごめん。上割ったわ、とりあえず。両入ってこれ、両入ってこれの、ね、今。レイさん、レイさん、レイさん。何する？オッケーオッケーオッケー。そう、出るか。なんで？僕たちか？もうちょいもうちょい、もう終わってる、こいつ。ごめん、やばい。どんまいどんまいどんまい。しょうがないしょうがない。もちろん月どれくらい稼いでんの、仕事で。普通に普通にって、あの周りの値段をあんま知らないですけど俺は。ああ、バイトだったら10万。いや、バイトじゃなくて普通に仕事してるってことでしょ。普通に仕事してるのは10。まあ手取りで普通に仕事のあれ判定ですね。仕事の判定ってなんだよ、のじゃじゃ。ドジャジャの設定がガバガバすぎるんだけど。いや、きつくなって、やっぱもう20になってるからね。あー、まあ確かにね、まあ、何もしないっていうのはさすがに。うん、良平って何歳だっけ。21っすね。え21ですね、はい。そうなんすか、大丈夫なの。大丈夫ではないですね、どうしようかなと悩んで。あー、就職活動してないの。一回ちゃんと仕事して1年足らずで辞めて。それちゃんとはしてないよね。いや、その間はちゃんとしてました。朝早くて夜遅いから、参加型参加してる以上もう死が見えて。朝早くて夜遅いってこと？な、何時に戻るの？家着くのが8時とかしたね。で、朝5時起きなんで。早っ。なんでそう激務なの。え、遠くなの？めっちゃ職場が。めっちゃ遠いっすよ。なんでそう？2時間かかる。片道2時間かかる。なんでそんなわけわからん仕事してたの。いや、配属先そこまでちゃったんで。あそんなことあるんだ。俺だけなんかやたら遠いなっていう。他の人はなんかまあそこそこ近場になってたりしたんですけど。良平だけなんだ、じゃあそんなひどい目にあったのは。よし、よいしょ。多いっすね。ここにいますね、向かい側います。うん、どうする、これどっちが行く。いるいるいる、来てる来てる、入ってきました。向かい結構ここ先潰した方がまだいいんじゃね。そうっすね。うわぁ、そこ3人か。こっちか。弓？何？弓？なんか割ってる。一人やろう。自分やった？あー、くそ。
上でライフラーが蘇生しますね。メッパ切ってる。まあね。一応蘇生入りましたもん。距離。ラスト自分。やったやった、終わり終わり。ナイス。別派来てないね、多分。また別派来てない。向こう、向こうすごい忙しそう。のじゃじゃのじゃ、これあげる、これあげる。行くか、なんか戦ってる間に。はい。上行きます。オッケー、行った。なんかここじゃなくて、もう一個先だ。奥っすね。いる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 。あ、当たってますね、奥だ、奥だ。当たりますね。割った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 。こい。出て左だな。上上がったわ。ん？出た。ここまで来たよ。よいしょ。プラハロー。割ってる割ってる。わっ。ロロロ、逃げる逃げる。やった。7ダメで死んだこいつ。どうすか、ハベの方行く？そうっすね。うん。無職さん、遅いよ。無職さん。嫌だな、それで呼ばれるの。無職さん。何すか、無職さん。遅い、遅いよ。無職ですから。遅いよ、人生の進みが遅いよ。嫌だ。人には人の、やっぱ進みペースってありますから。みんなファイト中だよ、良平。人生という名の、人生という名のファイトをのじゃじゃはやってるのに、良平はなんかまだなんかあさりしてるみたいな。勝手に激戦区置いてるだけなんで、それはあれです。僕はあれだよ、力蓄えてるんです。勝手に激戦区置いて勝手に戦ってるやつらが違うんです。いやいやいや、まだアイテム選びとかしてる段階。どうしようかなみたいな。いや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 、21でしょ。だってもうもう20で、のじゃじゃに言われるってやばいよ。のじゃじゃに21でしょってセリフが出てくるのやばいよ。いや、見ちゃいますから、まあ、人はどう思われると何、ね、人にどう思われるともういいやって感じ。まあ、関係ないって話です。あー、なるほどね。そんな、ここ日本なんですが、無職だからって迫害されるわけじゃないですか。あー、でも勤労の義務ってあるよ。あ、無職だからは知らないか。勤労の義務ってあるよ、人には。うん、上さん、勤労の義務、ここに権利あるんで。え、権利もあるんで。勤労しない権利、勤労しない権利がないよ、そんな権利。勤労しない権利とかないよ。何、勤労しない権利って。基本的人権みたいな感じ？ここいますね。何？ここいますね。ここできます。そらしたね。いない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 。いる、ガチガチ。いないいない。それはガチです。ガチガチ。これいないじゃん、どっちだ。いや、足音した、絶対した、絶対した。すげえ遠くだよ。めっちゃ遠くで。こっちの方、こっちの方、こっちの方。多分この建物にワンチャンいる。だから、両辺、その建物いるから、両辺、それ一人で行ったら、それ。あれだよ。死ぬよ。うるさい、やっぱ。いや、だからそこには行くなって言ってんじゃん。だからこの上か。やば、来る気配はない。見て見て、遊んでるだけだ。そうっすね。てか SR とか持ってるからもう詰めね。 OK です、行きますか。じゃあ OK、 デコのあれも壊したわ。行くよ。下に一人降りてるの。本当だ、降りてきた。やば、ディボーション、やば。頑張れ、無職。ワンチャン、ワンチャン、ワンチャン、ワンチャン。いや、ちょっと待って、別パイル、別パイル。え？多分当たってないですね、別パの時は。うん、焦ったりしないの、両兵。やっぱ時期はもう終わりましたよ。仕事辞めて、なんか1年くらいしたらもうなくなりましたね。もうこのままって感じ？このままでいっか、みたいな。この時代もう就職してんのに？まだ就職してないですよ、別に。え？他人には他人のスピードあるんで、まあ、いつかそのうちなんとかなるだろう、みたいな。今までいいんですよ。コロですら働いてんのに。そんなもんでいいんですよ。他人には他人のスピードがある。僕には僕のスピードがあるんです。コトロすら働いてんのに。はい、そんな言われても俺は働かないって別に。いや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 、別に他人が働くからといって働けとは言ってなくて、
なんか小太郎とか コノとかのじゃじゃですら働いてるのに良平は働く気ないんだなってだけ、ただ別に事実をなんか復唱しただけ。アッシーもなんかバイトしてるらしいよ、まあ、だから来ないらしい最近。アッシーはそもそもここ来てないですね。いやいや、まあ仕事しだして、バイトしだしてからだよ。あのアッシーですら仕事してんだよ。そうですね、偉いですね。うん、良平は偉くなくていいんで。何？偉くなくていいんで僕は。そうなんだ。そうですね、生きていければ別に問題はないという。でも生きていけなくなるかもよ。いや今生きていけてるのは問題はないですと思ったから働いたけどな、うん、生きていけなくなったらその時にその時考える。そんな今生きていけてるのにわざわざ考える必要ないんですよ。あー、なるほどね。なんだこれ、タイミングいいな。間に合うかな。いや大丈夫大丈夫、ほら稼いでる。ほら、あんねーね。あーやべ、終わり。1人あった。了解。あった。ナイスよ。そこから2人だったっぽい、ね、あれですね、スポンサーがちょっと死んだらちょっと考えます。おや？親っていうスポンサー。スポンサーが死んだらちょっと。その時は。でもだって親ってまだだって何歳ぐらいなの？まだ50いってないはずっすけどね。まあ、20年ぐらいしたら働けなくなるわけじゃん。そうっす。良平ってその時さ40歳じゃん。40歳で仕事してなかったら誰も取ってくんないと思うよ。その前に働くんじゃないですか。でも親がどうかしたら考えるって言ってるじゃん。その前にいつか考えるよってますよ。現状はそこまで考えてないっすよ。だからもういいやみたいな感じか。そうっす。のじゃじゃでも働いてるのに偉いね、のじゃちゃん。すごいな、お前はすごいよ。いやまあ、偉いのかな。偉いって感覚はないけど、普通だって当たり前のことを当たり前にしてるだけだって。僕から見たらやりやすい、十分すごいっすね。むちゃくちゃ偉人。そうそう、偉人っすね。働いただけでそんなに働いただけで偉人になったってこと。のじゃじゃは偉人っすね。働いたらもう偉人っす。さっき言ってること違うくね。うん、いや違うくないっすね。働くことは普通って言ってたんだよさっきまで。そう、普通のことはできるってすごいじゃないですか。なんかおかしくない。多分あれまだレース。かわいそう。おい、傭兵ぐらいの時何してたかな。21か。普通に大学行ってた。傭兵大学は？大学は行ってないよ。金ないもん。もともと行ってなかったの？もともと行ってないっす。高校って普通の高校？普通の何のありふれた高校っすよ。です。え、その時に就職したってこと？そうっす。辞めたの？すぐ。辞めたよ。辞めたよ。声がだんだん震えてきてない、なんか大丈夫。いや、気のせいっすよ。なんか撃たれた。え、どこ？後ろっすね。こっち来てますね、結構近く。また、またね。え、そいつ先やろ、そいつ先やろ、そいつ孤立孤立孤立。グレーバイ。あ、あーまさか。出すね、これ。やば。変わる変わる変わる。一人やり。こっちやった。さ、ラストこっちの辺いたやつだと思うけど。後ろ後ろ、上上上にいます、この建物の。これですね。起こせ。いや、起こせ、一回。一回起こして、一回起こして、見てる見てる見てる、俺上。いて、いて、そっち。やったっす。ダメージ出ないな。仕事してないからじゃない。だから可能性としては全然あるよね、のじゃじゃ。それは、うん、それは絶対関係ないですね。仕事してないから何もかんもできなくなってるっていうのは普通にあると思うわ。見たことありますよ、僕は。やっぱ仕事に手が手につくっていうじゃん。エペックスに手ついてない、気持ちが入ってないってことか。そう、なるほどな。のじゃじゃの言ってることは正しいかもしれん。そうかな。そうかな。うん、そうかな。え、正しいと思うわ。正しい。オリアン系。うん、どこや。え、
っちゃやばそうだな。俺のとこまで来れる？待って、いや、止まってる多分敵。まあ、中も中います、中も了解了解。いや、多分複数って言ってるよ。いっぱいですね。ホライゾンもうミリやったっす。いやー、ここのバンガーはロースです。おさおさおさ、ここです。マジか。いやー、バー多いな。ウッパそれ全部やられたの。中から来たやつですね。中から来たやつですね。レース、それはそれはそれです。ごめん、無理だ。ようわからなくなってきたな。はい、ということで、はい、38分経ちましたが、のちゃちゃが無職が就職してると嘘をついたら無職は焦るのか動画でしたが、残念ながら焦りませんでした。一言も就職をさせるという言葉が出ませんでした。目標はのちゃちゃが就職してるとか、小太郎が就職してるとか、コノが働いてるとか嘘つきまくって良平に就職させるって言葉を引き出そうとしたんですけど、残念ながら良平くんは自分が仕事しないことの正当化を詭弁を浪するばかりで、全く仕事をする気にはなりませんでした。一瞬なんかコノが就職してみたいな、ちょっとおかしいな。いやいや、コノ、知らない、知らない。ちなみにこの動画で見た参加勢の就職情報は全部出任せです。アッシーも小太郎もコノも知りません。俺、動画前にのじゃじゃに、ちょっと良平焦らせてくんねって言って、結局、のじゃじゃがちょっと考えるって言って大企業に就職したことにしてって言ったら、のじゃじゃは車関係の会社ってことになってた。のじゃじゃの考える大企業は車だったらしい。いや、これ結構な考えたんですよ。有名な仕事ってわざわざ調べて1位で出てきたんですよ。有名な仕事でグッズるなよ。実際仕事についてと思う。のじゃじゃはん？のじゃじゃは仕事したいと思う。まあまあ当たり前だよ。当たり前当たり前。良平くんは残念ながら無職は一向に焦ることがありませんでした。だから無職なんですよ。